1回もやらせてもらって申し訳ないんですが、何からやろうかっていうところで、まあ、吉田拓郎からやりますかね。拓郎もいてくるらしいと思う。カポカポ。じゃあ、70年代のフォークソングですね。吉田拓郎の祭りの後。おお、知ってるの？お話うーんって言ったじゃん、今。はっきりなかったでしょ。はい、ね。じゃあ、祭りの後、どうやって入るんですか？早すぎ、もう